はい、川崎です。本日も動画をご覧いただきありがとうございます。本日も健康でお悩みのあたり、健康のためのヒントアイデアをお届けできればと思います。はい、ですね、今日がファスティング最終日ということでですね、とうとう5日目を迎えました。今までですね、このドリンクでですね、このドリンクを飲んでずっと生活をしていったんですけれども、お体のまた変化であったり、乾燥というところを新たにですね、シェアさせていただいて、これを始めるかどうかっていうところの参考にしていただければと思います。はい、ですね、実際に私がやっていった感想としては、ものすごく良かったですね。まだ回復食っていうものが、あと2日、3日ぐらいですね、必要になってくるんですけども、この期間はですね、すごく良かったです。何が良かったかというと、まず目覚めがいい。目覚めが良かった。目覚めって合ってますかね。目覚めがかなり良くなってですね、私は結構ですね、2度寝3度寝とかが好きなタイプでですね、よくぐっすりなんかダラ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 してしまうのがいつもでですね、それを変えようと思ってこれを始めていったんですけども、目覚めはすごく良くなりました。目覚めはすごく良くなりました。これは食事や、消化だったりっていうところですごくエネルギーが使われてしまっているので、こういった目覚めが悪かったものが食べないことによって目覚めが良くなっていくっていうことが起きてくるっていうことだということですけれども、実際にかなり目覚めが良くなってですね、すごくいい充実したですね、5日間を過ごすことができました。もう一個はですね、パワーがかなりですね湧いてきてですね、今実はもう夜のですね10時37分、結構夜遅くなんですけれども、まだまだね動けるような状態が続いててですね、エネルギッシュに働くことができました。パワーが湧いてきて、これもやっぱり人間食べることで消化によってエネルギーが使われるってこともあるのかなって実感させていただきましたね。で、もっともっと良かったところっていっぱいあるんですけれども、それはですね、最終日にまとめとして、回復食が終わった後、全部の総まとめとしていろいろお伝えさせていただければと思いますので、明日以降のですね、回復食っていうところのお話も楽しみにしててください。宿便って言われるものがね、かなり出るそうですし、あと久々のね、ご飯っていうところですごく楽しみにしています。私ご飯大好きなので、本当に。ご飯っていうのは食べ物ですね。いろんな食べ物。ちょっとずつ食べれるようになってくるとのことなので、すごく楽しみで、明日待ってるところです。はい。今日はこんな感じでですね、ファスティング最終日、あ、そうだ、体重とかですね、体脂肪のところの変化も実際に起きてきましたので、その辺もシェアさせていただきます。体重がですね 63.1キロとなってですね、体脂肪率が 13.3% になりました。一番最初にスタートした時に、あ、これ昨日のですね、4日目のデータですけれども、一番最初がこの 64.6キロ っていうところと 14.4% っていうところだったので、それぞれですね、体重で 1.5 キロぐらい、4日目の段階でですね、多分5日目、今日はもう一回夜測ってみて明日シェアしますけれども、5日はもう少し減ってるんじゃないのかなと思いますね。簡単に体重だったり体脂肪っていうところも落とすことができて、エネルギッシュに目覚めよく生活することができたり、内臓の状態っていうところを休めてあげることができたので、すごくいいものだったなって感じました。はい、ですので、当院でもですね、ちょっと導入していこうかなと少し考えていますので、ご興味あられる方は私にいろいろお尋ねいただければと思います。はい、まあ、こういったことも参考にしてみてください。今日は以上となります。本日も動画をご覧いただきありがとうございました。